おはようございます。ジャパニーズデイリーライフポッドキャストのあつしです。このポッドキャストは日本語を勉強している皆さんに向けたポッドキャストです。はい、ということで今は朝の何時だ、8時過ぎですね。8時15分ぐらいです。昨日の夜からすごく雪が降っていたので、今北海道は雪が積もってますね。はい、僕たちが北海道に引っ越してきて今日多分一番積もってると思います。はい、まあ、でもまだ12月なので、この1月2月と、すごく降りそうなので、まあ、楽しみな分と不安な分と両方ありますね。はい、では、今日はオンラインレッスンはいいですよということについて話そうと思います。スピーキングですね。スピーキングの練習が語学学習にとても良いと思います。はい、まあ、もちろん皆さんよく知っていると思います。ですがしていない人もねたくさんいると思います。してる人はねこう実感してるというか、こう実際にレッスンをして、あ、良くなってるなと思ってると思うんですけど、まあ、でもその一方で頭では分かってるけど実際にはオンラインレッスンしたことがないっていう人も本当にたくさんいると思います。まあ、いろんな理由があると思うんですけど、まあ、例えば、まあ、うまく話せないからとか、まあ、間違えたくないからとか、まあ、そういういろんな理由があると思います。まあ、日本人は結構そのうまく話せない、まあ、間違えたくないっていう理由すごい多いと思うんですけど、海外の人はどうなんですかね。なんかイメージですけど、日本人よりもその間違えることに対してとかあまりネガティブに思ってないようなイメージがあるんですけど、まあ、これは僕のイメージなので違うかもしれないです。はい、でまあこういう、まあ、一歩踏み出せない理由がいろいろあると思うんですけど、まあでもそれ以上にこうスピーキング話すことのメリットはありますので、まあ、その話をしようと思います。いくつかあるんですけど、今回はまず一つだけ話します。それは自分がどれぐらい話せるか分かるということですね。はい、まあ、例えば YouTube とかで動画を見ているだけとか、単語の本ですねを見ているだけ、まあそれだけの勉強している人は少ないかもしれないんですけど、まあ、そういうことだけでは、まあ、どれぐらい自分が向上しているか良くなっているかっていうのは分からないですね。はい、確認しないといけないと思います。はい、まあ、そのために週に1回話す時間を作ると、まあ自分がちょっとこう成長しているかどうかっていうようなチェックができると思います。で、確認のためだけじゃなくて、まあ、そのスピーキングの向上とかをしたいためなら、まあ、週に2回以上した方がいいかなと思います。まあ、でもこれはすごく個人的な感覚ですね。はい、まあ、僕が英語のレッスンを週1で受けている時は、まあまあ、悪くならないようにとか忘れないように維持したりするってことですね。まあ、そのためにまあしたりとか、あとはそのこの間の1週間で、まあ自分が勉強していることがこのスピーキングの時に出せるかどうかっていうのは確認をするような、週に1回のレッスンになります。でもまあ例えば週2とか週3だと、まあ、同じような会話を何回かできたりしますね。例えばその違う先生と話す、週に3回別々の先生に話すっていう時は割と同じようなトピックについて話すことが多いので、1回目うまく言えなかったけど2回目3回目とだんだんうまく話せるようになるというような実感を持てると思います。もちろんそれ以外でも、まあ、同じ先生と週2、週3話す時もやっぱりこうなんだろう、練習している言語を、ね、週に1回以上話すとちょっとこう口が慣れてくるので
割とスムーズに話せるようになるかなと思います。で、僕が話している方の、中には、僕のレッスンを受けてくれてるね、あの生徒さんの中には、いろんな先生からほぼ毎日レッスンを受けているという人もいますね。はい、それはまあ本当になかなか難しいと思うんですけど、僕自身も英語の学習者としても、少なくとも週に1回、2回はしたいなと思いますし、日本語の先生としても、週に 1,2 回は練習してもらうのがいいかなと思います。はい、そうですね、こんな感じですかね。他の理由はまた次のポッドキャストで話していこうと思います。もし日本語の話す、日本語を話す練習がしたいという方は、ぜひ僕のオンラインレッスンを予約してください。皆さんがたくさん話せるようにいろんな質問をしますので、多分楽しいと思います。はい、ということで今回も最後まで聞いていただきありがとうございます。ではまた。